今年の勝利級リターンズ、スタートの場所は去年よりもさらに遠い台湾最南端のポイントだ。当面の目標となるのは台湾脱出。まずは台北にある桃園国際空港を目指し、ひたすら歩かなければならない。旅のルールは去年と同じ。ホークスが勝利した時のみに与えられる勝利級3000円で、衣食住、そして台湾脱出時の飛行機料金など全ての出費を賄わなければならない。ちなみに今回台湾滞在中の勝利級3000円は同等の現地通貨台湾元で750元が支給されるのだ。海外のお金だとよりドキドキしちゃうよね。勝利級の旅リターンズ15日目。台湾第二の都市高雄に滞在中の赤塚は貧乏生活真っただ中。現在の所持金は304元。まさに一寸先は闇、崖っぷちの生活なのである。赤塚、はい、今日やけどさ、はい、あと自分でやってるカメラ渡すか。は？カメラ渡すけん自分でやっとって。なんで？また？やだ。休みたいし他にもいろいろやることあんだって。いや休みたいしって先言ってるじゃないですか。なんそれ。去年同様、今年も逃げるディレクター。マジで体が資本、時には休みも必要なのである。そう、そういうことなのだ。俺マジで嫌いになったわ。 Really? ふざけんなよ。撮り方がわかんねえよ。ふざけんなよ。俺カメラマンじゃねえんだよ。川です。川写してどうなるつんだよ。結局ディレクターが戻ってきたのはこの2日後。しかしこの2日間がこの旅における重要な転機となるのであった。ディレクターが赤塚にカメラを渡したのには一応理由があった。もちろんディレクターが疲れたから休みたいというのが8割ではあるのだが、赤塚を一人で行動させてよりリアルで臨場感のある高雄の街の様子を撮りたかったのだ。あー疲れた。あー、しかし赤塚くんはディレクターの予想に反し、街の映像はそこそこに可愛い女の子たちに夢中なのである。可愛いね。お帰りなさいませ。ごちそうさま。研究先生、うまく撮れるわけねえじゃん。俺カメラマンじゃねえんだからよ。それでお前ちゃんと仕事せえとか言うんよ。でちゃんと仕事せえって怒ったくせにさ、あの人今日休みってバカじゃないの。そういうとこ矛盾してなんか適当な、どっかおかしいよねあの人。マジふざけんな。もうほんとどうしよう。どうしよう、どうしよう、どうしよう、どうしよう。結局赤塚は街で声をかけていただいた林さん兄弟に2日間泊めていただいたようで、片言の英語でコミュニケーション。台湾で話されているいわゆる中国語を教えてもらったらしい。ジャパニーズベースボールティーム、ソフトバンクホークス。今高尾駅にいます。あ、元気やった？ごきげんよう。いや、舐めてるでしょ、舐めてるでしょ。2日はきついでしょ。いや俺もその日の夕方帰る予定やったけど、うん、負けた。な、負けたって。自分に負けた。バカじゃないの。頭おかしいでしょ。海外で放置して、しかも俺金あればいいのに、そんなないっていう。ふざけんなよ。そういえば岡本先生からVTR が来とった。マジですか？そういえば。いや大事でしょ。いっちゃん大事な、なんか放送的にも使うでしょ。見る、うん、見ながら見らんの。いや見る、見る見る。一応一応じゃない、見る、見たい。
一応とかないでしょ。一応って言ってダメでしょ。見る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 。世界的 VIP 岡本先生です。今日も決まっちゃってるね。さあ太郎くん、君もね、慣れない土地台湾で苦労してるということで、先生から新ルールを発表しちゃうよ。プロ10年目の選手、もしくは背番号10番、そう、イデオ選手が大活躍してヒーローインタビューでお立ち台に上がったら、勝利金なんと2倍上げちゃうじゃないかね。ほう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 、なるほど。いや、これ、いいの？バンバン立つんじゃないですか。特に松田選手バリバリ立つでしょ。チャンスやない。本当にいいの？やった。現在赤塚の所持金は972元。台湾を脱出するには飛行機代8750元が必要だ。飛行機代はもちろん、空港に向かうまでの食事、宿泊費など全てを勝利給で賄わなければいけない赤塚にとっては嬉しい新ルールとなった。感想は3日だっけ。はい、新ホエイさんが可愛かったです。マジで可愛かった。仕草とかすごく日本語勉強してくれて、俺のためにで喋れるようにやってくれたんですよ。止めていただくのにね、俺が覚えてなきゃいけないんですけど、あっちが合わせてくれて、なんとかコミュニケーション取れる感じでしたね。ここ数日、同年代の方々と触れ合う機会に恵まれた赤塚。この旅を続ける上で何か思うところがあったようだ。よろしく。俺が台湾語喋れれば一番いいんですけどね。そのコミュニケーションしっかり取れれば何倍も楽しいでしょうね。おそらくノリが一緒なんですもん、みんな。絶対楽しいと思います。特に同い年ぐらいの人たちのお家にお泊まりさせていただいたんですけど、俺が勉強しないといけんす。そんで何でも話せるようになれば2倍楽しめるし、多分2倍いろんな情報が理解できるというか、多分楽しい。おもろくなると思います。今日は新ルール採用後の大事な試合ということで、ここ高雄の観光名所でもあり非常に縁起がいいとされるパワースポットで試合を観戦することに。龍の口から入って虎の口から出てくると、なんか今までの悪いことが全て洗い流されていいことが起こるらしい。ちょっと行ってみますね。失礼します。うわ、中がほら壁、ま、壁が装飾デザインされてるんですよ。これなんだろう。多分天国と地獄の絵です。こっちが天国で、こっちが裁かれてる、悪いことをすると裁かれますよ、こういうことになりますよっていう絵が書いてあります。鬼がいますもん。罰を受けてる絵ですね。罰を受けてます。ほら見て、ほらほらほら、こりゃいい、いいよ。いやー、ここいいな、最高。 Very beautiful。 ビルの中にこれがポンってあるんですよ。海しか見てなかったんで、なんか街中にこうポンって一個あるとすごい新鮮に見えますね。虎の門をくぐろう。今から虎の門をくぐります。後ろから入って口から出る。そうすると悪いのが浄化される的な。あー、今度は何だろう。歴史上の多分すごい武将。
ょ、武将さん。いやでも人じゃないものも描かれてますね。こっちも偉人か神様、名前がちゃんとみんなありますね。出ますよ、出ました。で、まあこれで悪いものが浄化されるというか。どうなんですか。本田選手が走塁してる時に多分足を怪我しちゃってるんですよね。今日発表あったのに、松尾重々なのに幸先すごく悪いです。大丈夫かな、大事にならんといいですけど。高尾でのお話はまだまだ続くのですが、一旦話は飛びまして、旅の23日目、この日赤塚は高尾からおよそ50キロ北上した台南という町にやってきていた。赤塚にはここでどうしても試しておきたい重要なことがあったのだ。学生如果他们赢的话，我可以得到钱，一笔钱。哦哦哦，是是是是。哦哦，我个人。Some money。是是是。好嘛，去。只是节目的规定。哦，I know, I know, I know。伝わってますよね。いける、いけそう。そう、赤塚はまだまだ片言で。少ないボキャブラリーではあるのだが、少しだけ中国語でコミュニケーションができるようになっていたのだ。遡ること20日前、楓港という小さな町の小学校でテントを張らせてもらった赤塚。実はその夜、先生方のご厚意で夜間に行われている中国語の授業に参加していたのだ。I'm come from Indonesia. I'm from Vietnam. I'm from Vietnam. Vietnam. 台湾では特に海外から嫁いでくる女性の方が多いそうで、そんな方々を主に対象とした中国語の夜間学校が無償で行われている。先生から教科書をいただいた赤塚は、旅の途中、時間を見つけては少しずつ勉強を重ねていたのだが、発音が難しく、独学で習得するのは難しいと言われる中国語。そう簡単に勉強の成果が現れることはなかった。しかし、高尾に来て同世代のみんなと触れ合う機会に恵まれた赤塚は、親切にしてくれるみんなともっとコミュニケーションが取りたいと奮起。前回赤塚を止めてくれた日本語も話せるプリンさんに個人レッスンをお願いして猛勉強を行っていたのだ。これは何？何？これは何？薄。うん。何だろう？是什么？ちょっと違います。ちょっと違うの？はい。回来。回来。回来了。来的人呢？去台北。去台北。我要用走路的。到台北。到台北。実は、すごくタイムリーな話なんですけど、なんとプリンさん、日本に就職が決まりました。すごい。おめでとうございます。ありがとうございます。静岡
で就職が本当にちょっと前に決まったんですよ。でまさにもう今日の夜ご実家に帰られて、あともう10日もしないうちに日本に行きます。はい、緊張してます。俺より早い俺より早いすいません。いやいやいや、すごいことですよね。おめでたい、ありがとうございます。日本精一杯頑張ります。ギリギリのギリギリまで教えてもらいましたね。本当に助かり、はい、本当に助かりました。いいプリンさんも頑張ってください、はい、頑張ります。ありがとうございます、はい、いらっしゃい。ありがとうございます、はい、お世話になりました。頑張ってね、バイバイ。バイバイ、じゃあよじゃあよ、バイバイ、ありがとう。 CC お世話になりました。すげえお世話になりました。よかった、会えてよかったなって思います。マジで台湾の方と本当うまくコミュニケーションが取れそう。旅がよくいい旅になりそう。楽しめそう。楽しできると楽しいですもんね。多分俺喋れるようになってきますよ、練習次第で。あと俺の頑張りっす。タンメンチャイヨ、チンマンタンメンチャイヨ。あーそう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 、ファイティングは、そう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 、ファイティング。如果タンメン你的话我可以得到一笔钱。チンマンタンメンチャイヨ、可以な、可以吗。一二三ホークス頑張れすっげー嬉しい、すげー楽しい、いいね、楽しい、いいな、伝わるっていいっすね、めっちゃ嬉しい、楽しいな。